おはようございます。今日の話は半歩先を読む思考法という内田洋一さんの本の中から、まずは自助努力から始めるという話です。SNS の空気の話ということなんですね。できれば、Twitter や Facebook を換気したいという話です。例えば学校の集まりや会社の集まりで暴言吐いたり陰口言ったりするやつがいたら空気悪くなるし、できるだけそういうことはやめようという思いを持って注意したりしながら日々を過ごすと思う。それは指導する側も受け取る側もどちらも合意の上で行われていると思うし、コミュニティや社会を維持するってそういうことだと思う。互いに過ごしやすい場所にしようとする努力が社会を作るし、ゴミのポイ捨ては良くないし、電車で唾を吐かないでくださいと僕は小学校の時に習いました。さて、そんな当たり前のことがツイッターやフェイスブックでみんなどれだけできているんだろうと思いながら、日に日にその思いが強くなっています。例えば政治家の特徴を捉えてご自分の脳内で良い悪いの入れ端会議と、それから死刑、リンチですねと宗教裁判と、大喜利を始めるのは大いに結構だけれど、そこで生まれる暴言や説教臭い話やくだらない陰口を自分の頭の中から外に出すのを勘弁願いたい。そうやって何かを叩き合っている様を眺めさせられているのは不快だし、それらの暴言や井戸端ご意見番たちと一緒に過ごすのは気持ちのいい場所ではない。こいつら性格悪いなぁと面と向かって言えないことをなんで SNS に書いて喜んでいるんだろうと大体の人が思っていると思う。もしくは同族の性格の悪いやつ同士で喜んでいる沼なのかもしれないけれど、しかしだ、上記の学校や会社のように空気悪くなるし、できるだけそういうことはやめようという話になるかといえば、 SNS 上ではかなりしんどいではないのかと。これは匿名性が原因なのか、エコーチャンバーというのは SNS なので閉鎖空間の中でコミュニケーションを繰り返すことで特定の意見や信念やが増幅され強化されることを言うんですね、が原因なのかわからないけれど、 Facebook よりは Twitter の方がより他人の目を気にせずに、好き放題言っている傾向が強いんではないかと思う。なんでだろう、どうやったら空気が良くなるのかなという思い一方で一つの対応をしてみた。それは簡単に言うとですね、フォローをやめたということなんですね。ミュートしたりアンロックしたりしたと。それによって随分環境が良くなったという話です。じゃあ今日はこれで終わります。